こんにちは、こんばんは、エイです。今回は、VT リズムオードラドリームの、アトフェスのグッズを開封していきたいと思います。自己紹介で紹介してないし、もう今後はプリティリズムの動画撮らないだろうなと思って、なんか思ってたんですけど、ちょっとこのグッズを頼んでて忘れてて、届くって通知が来た時に動画出したいなと思って、で確認したんですよ。なんか前出したプリティリズムの動画がどれくらい視聴されてるか、440回くらいだったんですけど、私100回いかないのが結構あって、100回いって、まあ頑張った私くらいで、もう1000超えたらなんだどうしたろって感じなんですよ。だから400回ってことはまあまあ見られてるし、やっちゃおうと思って撮りたいっていうのもあったし、ということで紹介させていただきます。でもほとんどか全然買ってなくて、多分なんか3000円とかなんかそんくらいで特典だったので3000円くらい買ってるかなくらいです。ちょっとガサガサ言ってたと思うんですけど、これですね。ちょっとこれも特典だと思うので、こっちにハートですね、かわいい。でこれが缶バッジ、あ、缶バッジのスリーブ忘れた。でこれがリズムちゃんのアクスタですね。私の推しはリズムちゃんです。アクリルスタンドのリズムちゃんのものと、缶バッジのものですね。56mm、 なんかちょっと珍しい気がする。54とか57が多いイメージで、これが特典ですね。はい、ということでアクスタから開封していこうかな。もう数も少ないし、ゆるっとっていうか、まあね、あ、なんかここシールついてる。これ剥がす感じかな。こういうタイプですね。なんかビープルになれちゃったから珍しく感じてしまった。リズムちゃんのグッズは全然持ってないので、これは飾りたいなって思ってますね。なんかアクキーとかしかなくて、飾れるものがあんまなかったんですよね。置いて。あ、では次に缶バッジを開封していきたいと思います。もう自動化の需要あるかこれ全9種ってことは、確かちょっと私の記憶が正しければなんですけど、マーズの3人、アイラちゃん、リズムちゃん、ミオンちゃんと、セレナ・ウィズ・カナメの、セレナちゃん、カノンちゃん、カナメちゃんと、あとコーディングスの3人、ショウ、ヒビキ、ワタルが入ってたと思います。私の狙いはリズムちゃんです。あとは、まあ、まず揃うかこれで揃ったらすごい嬉しいですけどね。あとはリズムちゃんが出たなら響きも揃えたいかなと思ってます。まず1個目、ピンク、アイダちゃんかな。せーの、はい、あ、カノン。え、待って、かわいい。え、めちゃめちゃ可愛くないですか。え、めっちゃ可愛いんですけど。かわいいですね。天使の羽ついてる。衣装がそうだしね。10周年だから10っていう冠かぶってるんですかね。プリティリズムのグッズそんなすごい追ってるわけじゃないんですけど、やっぱりなんか出たら欲しいなって思っちゃいますね。なんか当時全然小学生だったんで、なんか今買えるなら買っちゃいたいっていうか買いたいなと思っちゃいますね。じゃあ2個目、せーの、はい、あ、セレナちゃん。あ、セレナちゃんですね。カノンちゃん来てくん、あ、カノンちゃんね。じゃあカナメちゃん来てくれないかな。はい、セレナちゃんです。あー、やっぱりほら、悪魔小悪魔っぽい感じの羽がついてますね。かわいい、めちゃめちゃかわいいんですけど、このストーン持ってるけど、ラブリー、ポップで、これがフェミニンですよね。なんかエスニックでフェミニンかと思ってました。コーリングスは何持ってんだろう。なんかオレンジが見えた気がする。3個目、せーの、はい、あ、ショーなんですけど。はい、ショーですね。
なんかおでんじ持ってる。おでんじは ないですよね。なんか賞賛強い気がする。名前グッズも買った時もグッズ買った時も賞賛しましたね。はい、賞賛です。はい、ということで最後に得点を確認してします。これも全9種かな。ちょっとゴミついてんだけど、せーの、はい、あ、かのんちゃんじゃん。あ、そのた、え、めっちゃ可愛い。え、待って、なんか缶バッジより特典めっちゃ可愛くないですかこれ。可愛い。え、リズムちゃん欲しかったけど、かのんちゃんもね私好きなんですよ結構。ちょっと前を着たいごめんなさい翔さん。はい、ということで、すごい短かったんですけど、今回はこんな感じで終わりにしたいと思います。はいプリティリズムの動画今後上げるかどうかわかんないんですけど、はいここまで見ていただいてありがとうございました。できればチャンネル登録とコメントもよろしくお願いいたします。バイバーイ。